日本サッカーのオリンピックの歴史は1964年この東京を経て4年後メキシコ大会で花開きました。それから40年ぶりのメダルに向けてソリバチジャパンの北京前最後の戦いが始まります。相手は前回アテネオリンピック優勝、北京では連覇を狙うアルゼンチン。この強豪相手に日本がどれだけのサッカーができるのか、本大会に向けたまさに試金石となる戦いがこれから行われます。スターティングイレブンご紹介していきましょう。ご覧のようになっています。ゴールキーパー西川、そしてディフェンスは水本、森重、内田篤人、安田、ミッドフィルダーは本田圭佑、梶山陽平、そして谷口、さらには香川、本田拓也、ワントップという形で豊田、陽平、モンテディオ、山形が入っています。そしてサブのメンバーです。今日は森本、そして李忠成、さらには岡崎といったフォワード陣はサブからのスタートということになりました。続いてアルゼンチン代表のスターティングイレブンもご紹介しておきましょう。今回のアルゼンチンの北京オリンピック代表、今日はメッシこそいませんが、メッシも加えますと A 代表経験者がなんと18人中11人いるということで、非常に豪華なメンバーです。特に8番のリケルメ、 A 代表でも不動の司令塔、さらに16番のアグエロ、この人は去年行われました20歳以下のワールドカップの得点王です。見ていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、いよいよ日本がこのリケルメ擁するアルゼンチン相手にどういった戦いができるのか。ソリバチジャパン、いよいよ北京前最後の試合ということになります。背中が16番、この人がアグエロ、去年の20歳以下のワールドカップの得点王 MVP です。さあ、オリンピックに向けてどんな可能性を見せてくれるか。今キックオフ、キリンチャレンジカップ2008オール4-2010、日本対アルゼンチンが始まりました。予選でもいいボールを入れてきました。ここで点を取ってね、相手を本気にさせたいですよね。香川がボールを蹴ってきます。巻いてきて、これは直接ゴールキーパーです。そしてすぐさまアグエロ、この人が去年の20歳以下のワールドカップの得点を中に入れて、リケルメ、さらには11番のディマリア、再びリケルメ当てて、ここは厳しく13番は、なんといってもこの一つフリーキック、正確なフリーキック、さらにはパス。さあ、そして前を向いてナベシから、ここから早いですからね。はい、左に送って、ディマリアから中央、一気に最後アグエロ。いやー、1回のね攻撃でやっぱり必ずね、いやスピードはありましたね今ね。はい、鶴瓶さん、今の一連の流れどうですか、アルゼンチン。そして水本どうする、水本浮かせて豊田がターゲット、こぼれ球、こぼれたボール、日本の12番谷口がいました。そして右サイドを突破していく、打った、ファール。さあ、これはファールです。イエローカード出るでしょ。出てるようです。はい、イエローカードが11番のディマリアに出ました。この人はポルトガルベンフィカの選手。しかしその前にセルジオさん、内田の、はい、さあ、ファーサイドに選手が寄っている。さあ、ここはいいボールですよ。ヘディングはどうだ、ゴール前、ゴール前、惜しい。最後は谷口でしょうか。はい、12番の谷口、そして6番の森重というシーン。いいボールでしたねこれ。はい、こぼれたところちょっとね、簡単に抜かれる映像を反町監督は選手に再三再四見せたようなシュート。これは味方に当たった本田圭佑のシュートでした。その繰り返しワンツーに抜かれるシーンを見せたということです。サイドがね、はい、空きますんでね。そうですね、ここを早く修正できるかですね。リケルメ、そしてあと、はい、ここで収まりたいですね、ボールがね。はい、そうすると変わりますよね。ガゴがこの辺りキープ力ある。ガゴから前線に、11番のディマリアの飛び出し。まあ、今ファールじゃないかと、最後内段階の攻撃ということが言えます。両チームもね、連続攻撃してチャンスですね。はい、ゴール前に入れるからですね、何人。
本の守りはどうか。ああここで足を出した、いい守りを見せました日本。こっからスピード上げたいですね。さあ本田圭佑が足を出して守って、その本田圭佑、内田が上がっている。さあワンツーが通るか、内田へ通った、通った、内田中に入っていく。これはイエローカードでしょう。またさあここはどうやらイエローが出るようです。あ違いますか、14番ですか。14番のオーバーエージマスケラードに対してイエローカードが出ました。これはね、ファリバンドに行きますよ。これ内田の右足、本田の左足、低いボール、おー、はい、あー惜しい、惜しいシーンでした。日本もう一度池沼を経由する。ここは日本がボールを奪った。さあここから囲んでくる、ガゴがボールを奪いに来ます。ガゴが追っている。ここはかわしました日本、非常に落ち着いています。さあサイドから安田上がってきた、安田から香川19歳、中に入れて、ああ今とワンツーのイメージなんですけどね、逆に危ない、ラメッシじっくりですよ、ラメッシ、ここはしっかりとついている、森重のディフェンス、中に入れて、さあ、イケルメ、イケルメは決して運動量はないんですが、非常に周りをよく見てキープします。イケルメサイドによくて触れた、ここから入れてくる。これは怖い攻撃にはなりませんでした。ダッチしてますからね。ナイス。さあ、サマレタに預けてイケルメの前線に。ここは西川。そうですね。ナイスが前線に走っている。本田がボールをよこせと求めているが、逆サイドに送ってきました。さあここがチャンスになる。豊田。あと足を出してしまった。これは PK にはなりません。いや日本のファールですね。はい。はい、フリーキックにはなりませんね。リバプールの選手ガゴ、さあ縦に送って、ここは9番のラメッシュ走りますが、うまく体を入れました6番の森重、そしてここでホイッスル吹かれました。前半終了です。日本前回大会王者アテネオ、上空から徐々に雨も降ってきたという情報が入っています。さあ今センターサークルには9番の豊田と、そして12番の谷口がボールを置きました。今後半のキックオフ、北京オリンピック最終走行試合はこの45分に勝負の行方が委ねられるということになりました。本田圭佑、ラメッシ、そしてついているのは香川、メッシがドリブルで入っていく。この人の特徴は高速ドリブル、おっと西川です。高いところで狙ってきてますよね、はい、そうですね。攻撃モードにこの後半の序盤から入ってきているアグエロ、アグエロと内田のマッチアップ、内田つけるか、内田つけるか、さあ危ない、中に入れた、いや安田よくね、安田がよく戻って、はい、さあ安田の長いフリーキック、豊田が競る、そして谷口、こぼれたボール、ここで14番の香川、香川のシュートは左、いやいいですね今、はい、やっぱり2人いることによって相手のバックラインが引きつけられて、そしてこぼれたボールにフォローができるということになりますね。香川はすでに A 代表でもデビューしています。19歳、なんとガゴがボールを奪って、ラメッシからリケルメ、さあ攻めにかかってくるアルゼンチンだ、ディマリア、ディマリア中に入れて、シュート気味に、ですからその2つのコースを作ろうという、はい、そしてゴール前のポジションの選手を使っていくというね、はい、その辺十分注意した。さあ日本カウンター、高川、高川が行く、シュート打っていった、ホンダ、惜しいですね、シュート、あともう少しというシーンでした。でもね、アルゼンチンの選手がレフェリーにクレームつけてるんですね今ね。いや惜しかったですね今ね。まあ香川も打ってもよかったんですけども、やっぱりここで本田がね、やっぱりいいシュートしましたね。
香川と、しかしこの本田のそのコンビネーションもいいものがありました。今のシーンですありますからね。安田が2対1でいきましたよ。オーバーラップしているのは香川、シュートに行けるか。ああここはしっかり抑えた豊田。そして10番の梶山の姿も見えています。まあ、相手に当たりました。ガゴに当たってゴール前ファーサイド倒れた。シュートは今10番の梶山のシュート。そして逆にカウンター要注意。ゴール前リケルメ、そして預けてガゴ裏に通してくる。ラベッシは体を入れた。4番の水本ナイスディフェンス。いいでしょ。はい、さあ再び怖いリケルメが来る。サイドに送って11番シュート、ディマリア。ナイス。はい、内田ですか。日本よく守っています。内田です。の方には聞こえているでしょうか。上空から雷が鳴って光っています。上空そしてドリブルで仕掛けてくる。さばれた。さあこのラベッシュのシュートは要注意。幸いね、ちょっと本田圭佑、梶山、サイドから内田が中に入れる。ゴール前。10番の豊田、活躍する森本孝之が入ります。逆に日本のいいリズムの時に、ね、この後のプレーですよね。ちょっと、ね、切り替えをね、はい、アグエロが縦に送る。前を向くディマリア、切り替えた。危ない。決められた。先制点アルゼンチン。ディマリアのシュート。いや、おまかせですね。本当切り返した右利きじゃないんですけどもね。逆にカウンターでやられましたね、はい、今ね。今のシーンです。ここですね、この回転のところが遅れてるんですね、はい、それからのシュート早かったですね。まあ、これはやっぱりこういう技術持ってますからね、はい、武器ですね。堀池さんは今ゴールシーンどんな風にご覧になりましたか。いや、アルゼンチンのこの11番ディマリアの技術褒めるしかないんじゃないですかね。あれだけの先制点はこの人ディマリア、ポルトガルのベンフィカのプレーヤーです。この、まあ、前線から先ほど話がありました通り持っていく。このボール回しアルゼンチン、いや、よく動きましたね。はい、よし。ただ松木さん、長友とそして岡崎という非常に運動量のある選手を入れてきました。ですからこの長友選手が入ったことで、この長友選手のサイドから積極的に、はい、テクニカルやエジリコーチが出てもっとライン上げろって言ってるんですが、です、ね、なかなかです、点差ですから、はい、気持ちはね、もう少し出してほしいですね。雷鳴が轟く国立競技場、日本対アルゼンチン。しかしご覧ください、反町監督のこの表情。これどうですか、堀池さん。今出身が呼ばれました、はい、今代表レフェリーと出身が話をしてますね。まあ、得てしてサッカーの場合は雷の場合はちょっと危険ということで、あ、今中断ですね。あ、一旦これ中断ということになります。残りあと7分を切ったところで日本とアルゼンチンの試合はひとまず中断ということになりました。さあ、しかしセルジオさん、はい、ただいま雷と雨のために日本とアルゼンチンの試合が中断しています。じゃなくてやっぱり勝負しなくていけないですね。今どうやら告知がありました。初めてですね、日本の。あ、この日本とアルゼンチンの最終強化試合は、雷と雨の影響によって、まあ、中止と。そうですね、まあ、今掲示板にも出てますけども、はい、やはり電車もストップしているということで、これはお客様に対しての配慮もあるのかなという気がします。